美容室ザックの増渕聡美と申します。今年やっぱり抜け感がありながらもシンプルなものが人気だったりはするので、それでもやっぱりポイントだったりとかインパクトをつけるためのところとかをちょっと伝えていけたらなとは思ってます。よろしくお願いします。自分次第に頑張ります。すごいためになる話をいろいろ聞けていい経験になりました。でもすごいたくさんいいこと聞けたんで、それを自分で吸収して自分も頑張っていきたいです。分かりやすかったです。自分が気になってた質問も答えてもらってすごい良かったです。可愛かったです。すごい可愛かったです。可愛かったです。やりやすかったですけどね。結構鋭いとこついてきたなっていう感じがしたんで、これなんか浅い感じよりはああいうなんかリアルな方が、だからなんか楽しみですけどね。自分次第です。